プロスガガチャ売上ランキングトップ5、プロスガ2周年までのガチャで荒稼ぎしたキャラは一体誰なのか。それでは早速行ってみよう。第5位、ウェルカム不思議の世界ガチャ、約4億8700万円。プロスガリリースしてから初めての天馬司がバナーになって登場したイベントのガチャで、長らくこの4億円と記録は抜かれませんでした。第4位、ナイトオブホワイトガチャ、約6億9700万円。2022年のプロスガのホワイトではやばかった。メンツは司、秋と水木の限定、どれも最強の美女を誇り、運営が本気で稼ぎに来たメンバーだと騒がれていた。第3位、サイバースナイパーガチャ、約7億200万円。ジェネちゃんもトヤ君も顔面の偏差値が測りきれないくらいイケメンなんですが、特にプロスカユーザーのドギモを抜いたのは M ちゃんで、この迫力見たことのない目力、見事3位にランクインしました。第2位、 1.5 周年カラフルピースブルガチャ、約7億900万円。ああ、もう説明不要ですね。初めてスコアアップ 150% が登場したやべえガチャです。説明しとるやないかい。第1位、スポージョイカラフルピースブルガチャ、約10億5400万円。10億超え。カナデかボール投げたら10億円稼ぎました。ワンドハーイ。プロスカさん、いつも見つかせていただきます。今後ともよろしくお願いします。